今日は、インフルエンサーのわらしなまさよさんと筧智子さんにいろいろインフルエンサーの苦労話、裏話をお聞きしたいと思います、はい、まずじゃあ自己紹介していただけますか。はい、わらしなまさよです。はい、私は、そうですね、SNS、インスタを中心にやってまして、インスタは今もうすぐ13万フォロワーになります。あとは、はい、ありがとうございます。あとは、昔からやってたのが、もう SNS の一番最初やり始めたのは Facebook で、その後ブログ、アメブロで、今は細々とアメブロを書いています。で、あとインスタからつながってスレッズで、あとは最近始まったミクシー2っていうやつ、それも一応アプリは登録して、今何十人、50人までいかないかなぐらいのフォロワーがつきましたという感じでやってます。食べログとかは食べログもやってました。食べログも私結構食べるとこ言ってるんですよ、本当に講師ともに昔から、なんですけど全然書かないでいたら書いた方がいいよって言われて、最近書くようにして、やっとまだちょっと3桁にはいかないんですが、2桁は今頑張って、で毎月、5件以上は書くようにしてますので、これからどんどん増えていくと思いますので、食べログも見てくださいね。はい、ナチュラリストの筧智子です。で、私はちょっとインフルエンサーと言えるのかなと思うぐらいフォロワー数も、5万台なので、どちらかというとそのナチュラリストとして、健康美容に関する内容を発信したり、美容とか食べ物とか何でもやるわけじゃなくて、全てナチュラリストをベースにやってるようにしてます。で、それを発信してるんですが、それ以外にモデルとか俳優とかをやっているので、そういったちょっと宣材写真じゃない、宣材動画じゃないですけど、それの一つとしても上げてます。で、プライベートとしてはやっぱり旅行と食べることが大好きなので、旅行と食べること、食べ物のグルメ、そういったことが多いと思います。で、食べることってやっぱり私、健康美容研究家としてナチュラリストとして、その食べ物にもいろいろこだわりがあるので、そういった内容もちょっとリンクしてるのかなと思ってリンクするようなことも書いてます。で、私はインスタグラム、スレッズ、それからフェイスブックで、TikTok ちょっと始めたので、少しまさよもやってたTikTok やってた、はいと、あとそうですね、食べログで、私も昔から講師ともに食べることが大好きで言ってるんですけど、それをやっぱり食べログに出してなかったので、出した方がいいよということで食べログを私も月5回、そうするとプレミアムが、本当はプレミアムはお金を出さないと、その場所のトップ、1、2、3、4、5とかそういうトップのお店が出てこないんですけど、5件書くとプレミアムに自動的になるので、だから一生懸命5件は絶対書く。私も最低5件、私も3桁までいってないけど2桁でちょっと少しずつ頑張ってやってます。皆さん、その頻度はどのぐらい？1日に1回ぐらい上げてます？インスタはだいたい必ず毎日1投稿はしてるんですけども、ちょっといろいろこれやってください、あれやってくださいとか、自分の出したいものとかが溜まっちゃうと、朝と夜とかに2回出してます。はい。みんな私は以前は毎日決まった時間に投稿してたんですけど、出してたね。だけど最近っていうか、だんだんそのインスタグラマーというよりも、そのナチュラリストとかそのお仕事でやることの方がちょっと増えてきてしまったので、2、3日に1回は必ず投稿するようにしています。そうね。皆さん、それだいたい1投稿どのくらい時間かけてます？作る時間、作る時間、大体行って写真をバンバン撮ったりとか、動画を撮ったりして、で、普通の通常投稿の写真の投稿の時はちょっと写真を直して、で文章を書いてなので、そんなには1時間ぐらいではできるんですけども、最近この1年ぐらいやっぱりリールやった方がいいよみたいな感じで、
そうリールを時間かかるやるようになったのでちょっと時間かかって、リールは私の場合は、動画を撮って、長回しだり1分とか長回しを1回2回とか撮って、その中からある程度自分の顔にやっぱりちょっと綺麗にしないと、そのままだとちょっとお恥ずかしいので、私たちねそう年齢的にもね、はい、なのでちょっと綺麗に直してから、でその後自分でこう見てどこの部分を使うかっていうのを自分でこう選択するんですね、で選択してその部分をちょん切れちょん切れちょん切れみたいな感じでこうやってまたこう編集してね保存するんです保存するんですで保存して私は、これは有料級かもしれませんけど、お教えしますが、キャップカットに私の自動カットっていうのに入れ込んで、それをペッペッペッって入れ込んで、そこで自動的にこう編集してもらうんですよ、ただその自動的に編集してもらってやっぱり自分が気に入らない部分が出てきちゃったりするので、その中から10個ぐらい自動カットがこうできてるので、その中から全部見て、その中で自分がいいものを選んで、それでそこからまた自分なりにまた編集して文章も自分で上から文字も入れてるので、文字を入れて、でそれができたと思ったら今度はインスタに入れて、インスタの中で、曲を選んで、曲もトレンドのものを選んで、でその曲選びは意外と大変なので、で曲を選んでできました。でその後に文章を書くので、文章も自分がどこどこ行きましたっていうのはもうすぐ終わるんですけど、本当にこれを PR お願いしますっていうものはちゃんと書かなきゃいけないので、特に食べたところとかはメニュー全部書くとか、あとは化粧品とかだったらどういう効果ぐらいまでは書かなきゃいけないので、そんなものを書いてると、結局リールとかだともうどのぐらい2、3時間もう2時間ぐらいかかる時もあります、私もでしょ。やっぱりリールってすごい時間かかって、私はその自動編集じゃなくて自分でやってるんですけど、なんかやっぱり長い動画の中、この部分とこの部分とこの部分を使おうとかちょっと見るじゃない。でなんかちょっと悲しいことにちょっと老眼も入ってるからそうなのね。もうよく見ないとわからないから、こう広げてちょっとよく見たりして、編集して、もう全部まさよちゃんが言ってくれた通りのことをやってるんだけど、編集ね、キャップカットね、やってるんだけど、すごい時間かかるじゃない。かかる。もうね、リールにするとやっぱり3時間ぐらいはかかる。そうかかるね。全部その曲も選んで、コメントっていうか文字も入れたりして、投稿の文字ね。で文章もね、いろんなこと考えて入れて、3時間ぐらいかけてやっと投稿するっていうね。本当に時間かかるよね。かかります。大変だなと思う時ある。あります。大変だなって思います。もうなんかこのリールしなければよかったかなと思って通常投稿すればよかったかなって思う時とかもあるので、そこはちょっと今どうしようかな。でも今ね、時代がちょっとリールに来てて、でちょっとまた今普通投稿になんかちょっと戻りつつあるので、今私は両方とも織り交ぜて投稿するようにしてます。私もリールオンリーで一時期やったんだけど、やっぱり通常投稿と半分ずつがね、一番ちょっとなんかバランスがよくっていいかなと思うようになりました。ちょっとリールだけだとその静止画じゃないから、ちょっとここ静止画で見たいなっていうところも見れないし、そうなんか一時期リールじゃないとこうバズらないっていう話も出てたけども、今は下火になったのかな、同じぐらいかな。なんか話によると、なんかあれみたいですよ、みんなインスタがリールばっかりで投稿するようになっちゃって、インスタ側がその動画が重くなっちゃったので、だから動画のリールはあまり上げないようにこうバズらないようにして、で通常投稿もやらせるようにしてるっていうのをちょっと聞きました。なんかもうこのインスタ側が結構私たちを情報操作すごいもう日々変わってるので、すごい変わる。もう日々変わってます。だから本当に毎日新しいことの勉強で、なんかもう本当難しい、ついていけないと思うぐらい結構ね難しいです。難しいです。でもそんな時に、これ嬉しいなとか、なんか投稿して報われたななんて思ったことあります？あります。それは今ね、先ほどお話したように、リールあんだけ時間作ってて、大変でもすごいいいものがもう自信作と思って出したものがすごいバズると、嬉しいって思うんですが、反面いや悲しい部分も言うと、
こんだけ作ったのに、うんこんだけ時間作ったのに全然バズらないなんでこんな再生回数少ないのっていう時にすっごいガーンと落ち込んで、わかるね。そうで意外に全然もう本投稿の間にちょっとつなぎでここと例えば食べるものと食べるものがつながるの嫌なので、食べるものと食べるものの間にじゃあちょっとみんなでちょっと遊んだ動画とか入れちゃおうかなと思ってピュッとかもう簡単なのでもう本当にさっきみたいな編集しないでただ撮りっぱなしで文字もみんなでなんとかみたいな感じだけで、本当のこういう投稿も説明もあんまりしないで、パッて入れたものがいきなり50万再生しちゃって、本投稿したものの方が1万ぐらいとかなるとうっそーとか思って、どうしてみんな見てくれないの、こんなにいっぱいやったのにみたいな、あるあるすごいそれがすごい悲しいみたいな。私も本当そう思う。一生懸命頑張ってそうもう3時間どころかもうそうこれ素晴らしい作品ができたとか思ってねいると全然再生回数が伸びなくて、そうもうこれすごいもしかしたらちょっとこの顔気持ち悪いかなとかもう自分、せっかくね作ったのにね全然、逆になったりとかそうでも嬉しいって言えば嬉しい嬉しいか、だって作ってないものがバズるとそうねでも本当まさよちゃんすごい伸びてるからね。伸びてるのはあるね、すごいよね、みんなね投稿するときにね、はい誰が見るかなっていうか、はい一番最初に誰の顔を思い浮かべて投稿する。誰の顔というか私はなんだっけななんかもっと前ぐらいの時にコメントとか、あとなんか会った人とかに、それは女の人ですけど男の人じゃないんですけど女の人なんですけど、やっぱり嵐名さんがここの場所に行ってどうやって、それはもうリールじゃなくて写真の投稿のことですけど、ここの場所に行ってどうやって撮ってるか、どういう風な構図で撮ってるかっていうのを見たいって言われたので、だから私はそのいろんなところに行った時にここのどこで撮ると自分が一番綺麗っていうか綺麗っていうか美しいとかそうじゃなくってなんかこうその場所の絵に入るかなみたいなのを考えて撮ってるので、だからその人のそのみんなが求めている女性ですけど、そういう人たちの言葉とかそれを頭に浮かべてそれで考えてなるほど出してます。なんか私はそうですね、誰かっていうよりも学生時代大学の時に芸術学科演劇だったので、そういったことを学んでた時にもう本当作ったり映像を作ったりしていたので、その頃のことを思い出したりとかクリエイターみたいな気持ちになって、私が乗ってる私をどうかするっていうよりも第三者の目で見てこの作品がいい作品になるようにっていう感じで、監督の目っていうんでしょうかそんな感じで編集したりしています。なるほど、はい、あとなんていうかインフルエンサーさんたちって皆さんね展示会とかそういうところでよく顔を合わせると思うんだけれども、ライバル心とかってどう？ライバル心っていうのはないけど、やっぱり私はライバルというよりかは本当にこの人すごいなっていうインフルエンサーが何人かいるので、その人の投稿を見て本当にこの人すごいなって思って、それこそ真似したりとか、いい意味でこういうふうにすると自分もいいのかなと思って研究したりとか、あとは最近もすごい食べるとこによく行くんですね。でご一緒するのが食べるのを専門にやってる方が多いんですけども、その方は私たちみたいなこういうもこちゃんも含めて、こういう私たちとかは大体同じような感じな投稿みたいにしてると思うんですけども、食べる人たちってなんていうか撮る視点が違うっていうか、違う私たちクリエイターだよね。私たちは基本私たちが中心みたいなところがちょっとあるんですけど、自分が綺麗に撮れればいいっていうのがあるんですけどでもああいう人たちは本当に食べるのに愛情を込めて、
この食べるこの食べ物がいかに美しく可愛く、美味しく取れるかなっていうのをすごい考えて取ってるので、それがすごい勉強になって、ああすごいなって言って、逆にそういういろんなところに行って食べるところに行くと、そういう人のを見てすごいなと思って自分は研究してます。だからライバルとかそういうんじゃなくて、研究するタイプの方だと思います。私もね、やっぱりライバルとかとは思わないけど、やっぱりすごいな、まあ、まさよちゃんも含めてね12万フォロワーだから、やっぱりそのフォロワー数とか見てて、わあすごいなって思う人が、そのライバルじゃなくて目標じゃないですけど真似させてもらったりとか、すごいなと思って、こうすればいいんだっていうことを目標としてね見たり、あとやっぱり違う部門、私たちとはちょっと違うことを挙げている、その私なんか、ナチュラリストなので、健康とか美容とかをそれだけをやっている方とか、もう顔出ししないでその食品だけとか、洋服だったら首から下、そういうその顔出しなしですごい伸びている人たちを見ると、やっぱりすごく映像が綺麗だし、こうやって撮った方がいいんだとか、あんまりこの自分って出ないような感じのこう投稿をしなきゃいけないんだなとか、すごく勉強になって、そういったところに行くとなんか憧れの眼差しで見るっていう感じが結構多いです。なんか折合にこう綺麗なお話が出てますけれども、逆にこうストーカーとかそういうこと経験とかはストーカーっていうか、何年か前に本当に美容のモデルのオーディションに、でもそんなすごい有名な新宿とか渋谷とかそういう有名なところじゃないのに、すっぴんでオーディション終わって帰りに帰ろうと思ってともとも歩いてたら、向こうからもうその男性だったんですけど「バレスナさんですよね」とかよくすっぴんで分からなかったんですけど「バレスナさんですよね」とか言って「はい」とか言ったら「僕こういうものですフォローしてます」とかって見せられて「ありがとうございます」とかいう感じで。待ってたの？待ってたわけじゃないと思うんですけど、偶然あったのか分からない、そういうのとか。あとうちの地元の声優に行ったら、その時は言わないんですよ。そのうち帰ってきて何時間後にどこどこの声優に何々の服着ていましたよねとかあるそれある。そうとか、あとはつい最近はでもそれは全然変な意味じゃなくて、女性の方かな、この間韓国行ったんですよ。韓国行ったらミョンドンでお見かけしました、おかわり投稿と変わらなかったですって本当かいと思ったけどですけど、投稿と変わらなかったですっていうコメントとか、DM とかが入ってたりとか、結構見られてて、あと12万もそうで、あと私たちが何人かでインフルエンサーとしてお店に行ってワイワイガヤガヤキャーとか言いながらこう撮ってるじゃないですか。それを向こうで見ていた方がいて、でその方が実はこの間たまたまでもその方は前からも会ってたこと知ってたんですけど、声かけてくればよかったのに、でその時に会った時に「はあ」とか言って、この間あそこのお店で皆さんでわーわーやってましたよねとか、ちょっと変な意味でわーやってましたよね、だからちょっとお声かけづらくって、でもずっと見てたんです、で私以外は皆さんのこと知らないのであの方たちすごいねみたいなこと言ってましたよみたいな。だからあんまり私たちもこうもこちゃんとも一緒にこう撮ったりとかするんですけど、あんまり「へー」とか「ギャー」とかってやっちゃうと、他こういう見てる人が「なんだあいつ」とか思って、でそのお店とかだとタグ付けて見れんだよね、後からね投稿渡してる人だから、そうすると「あいつらか」みたいな感じになってしまうと、だからあんまり声を大きくしないとか、騒がないよくもこちゃんよく私が注意する。そう「まさよちゃんちょっと声が大きいからし」ってたまに言うようにしてます。それはストーカーじゃなくてちょっとね気をつけなきゃいけないことね、見られてるよっていうので気をつけなきゃ。そうなんかストーカーっていうのはないけど、やっぱりリアルタイムにそのツイッター旧ツイッターじゃないんだから、その例えば今旅行に行ってますっていうリアルタイムに投稿しないようにしてるんですね。ここのホテルに泊まってると、ホテルとかこう出した時にこのホテルにいるんだって言って、もしね不安の方が来てしまって遭遇するといけないので、大体この時差っていうものを使って、もう例えば旅行から帰ってきた時にあげたりとか、ちょっと時差を作るようにして、ちょっと
リアルタイムにならないようにするそうね、こととか、ストーリーとかもストーリーとかリアルに上げるんだけども、ちょっとずらしてるから、もうその場所にいない結構ずらしてる。いない時に、今ここみたいな、そうじゃないとね。まああれぐらいかな、リアルで本当に QVC とかだと見てもらいたいから、今ここ QVC1 時から見てねみたいな感じで、それはやるけど、それ以外のね、そういうのはちょっとずらしてるかなみたいな。なんか仕事とインスタグラマーってもうリンクしてるっていうか、生活、ライフスタイルっていう感じで多分インフルエンサー出てるから、ライフスタイルの切り売り、そうだからきっといろんな仕事をしてて、例えば今言った通販の生番組だとしても、結局それでこう見てほしいからやるっていうことでリアルタイムになる時もあるけど、ほとんどはあんまりリンクしないようにやったりとかね。でなんか遭遇されたこともあるし、お二人テレビなんかにもね時々出られますけれども、衣装とかってすごい大変じゃない？そうですね、衣装はやっぱり毎回いろいろ変えるようにしたり、あとやっぱりインスタグラマーなので衣装を提供していただいたりとか、アクセサリーとかがあるので、それを案件とね、ともに特価引っ換え載せるようにして。じゃあ割合に衣装代がすごいかかってっていうことはない？今はかかってない。かかってないですね。ちょっと前はやっぱりそのお洋服提供ない時はかかってましたけど、毎回やっぱり違うお洋服のスタイルでかかってましたけど、今は全然ないですね。でもね、私ちょっとね、好きな洋服と提供してもらっている洋服が違うんだ。好みが違う。私は結構ね選べるのよ。どれがこの中で選んでくださいだから、結構自分の好きなテイスト。そのまさよちゃんってスポーティーって感じじゃないじゃない。カジュアルじゃない。こういう感じ。私はどちらかというとカジュアルナチュラリストだから、パンツとかちょっと中性的なメンズライク系の洋服が好きなの。でも大体がこう可愛い綺麗なちょっと美魔女っぽいような、こういった綺麗な感じの洋服の提供が多いんですけど、これもそう。私もこれもそう。このスカートもそうなんだけど、普段こういう可愛い洋服よりもちょっとカジュアル系のかっこいい系が好きなので、やっぱり買ってますね、結構。だからよく考えたらやっぱり普段通りその季節で買ってるって感じかな。なるほどね。じゃあ最後にね、まあインフルエンサーさんとしてこれからどんなところを目指す、どういうこう未来像っていうか、こうなりたいみたいなのがあったら教えてください。私は、去年とかその前とか海外に呼ばれて行ったりとか、あとは地方再生みたいな感じで地方のうちのこの村じゃないですけど、村ここをちょっと再生したいのでちょっとお願いしますみたいな感じで行ったことがあるんですけども、だから今後ももっと今コロナも明けて海外にどんどん行かれるようになったので、海外にもこう呼んでいただけるインフルエンサー、この間韓国行きました。その他にももっと世界を、もっと行きたいとこいっぱいあるので、そういうところにいいよね。またもう一回ドバイ行きたいかな。いいね。私も同じ。私も同じで、私もその海外からオファーいただいたりとか、いろんな旅行でも来てほしい、日本全国どこへでも行きますっていうことなので、いろんな国内でも来てほしいとか、このホテルに泊まってくださいっていうのがあるんですが、日本大好きなので、日本でそのままオファーいただいたらすっごく嬉しいですけど、海外からもオファーいただいていろんなところに旅行行けたらいいなって、そんな旅行インフルエンサーになっていろんなところを楽しんでみたいなと思ってます。じゃあこれから今日はお二人にお話を伺いましたけども、これからもどんどん活躍していってくださいね。ありがとうございます。どうもありがとうございました。